エプロンする人。はい。準備 OK ですか？うん。はい。では、いただきます。はい、いただきます。いただきます。はい、どうぞ。今日はシチューです。どうぞ。美味しいですか？うん。ママ洗い物させてください。いい、ここにいるね。おいしい？美味しいね。
なんだ。お、すごいね。上手になったね。はい、終わりました。パパママ。集めしようか。はい、上手に食べれました。ここまで。はい、どうぞ。はい。あ、人参落ちてるね。じゃあママのスプーン取ってこようか。はい、どうぞ。あれ、いっぱい飛んじゃったよ、もーちゃん。バタバタしないで。ここまで飛んできちゃったよ。ママのとこまで。あら、ブンブンしないよ。おいしい、おいしい。食べれてますか？うん。ちょっと集めようか。また遊ばないよ、ビーって。ね、あ、のんのだよ、それ。のんのだよ。
あ大丈夫。くしゃみしたの。ねえ、ブシューやめてください。プンプンだよ。お茶？ごめんごめん。お茶だね。待って、ママ。ママのこと。はい、どうぞ。もうおしまいにしようか。ベーって出すんだったら。ごちそうさま。ちゃんと食べる？なっちゃん。ごちそうさまね。はい、じゃあごちそうさまでした。半分ぐらいは食べたかな。もうちょっと食べたかな。あ、飛んだ。ほら、まおちゃん。ブンブンしないでほしいな。もーちゃんがブンブンしたから床にいっぱい散らばったよ。食べて。優しくお願いしますよ。あれはもう食べないよ。床に落ちたのね。じゃあママ拾っちゃう。ポイポイしよう。ね、それでいい？ママで、ママ。これ？はい、オッケー。いい？
ごちそうさまね。じゃあおしまい。ママ。おしまいなんてごちそうさまね。ごちそうさまでした。ママ。今お顔手でこうね。あ、もうベイしないで。ね、ベイするんだったら食べないよ。ね、ベイしないで。もうおしまいにして。そう。はい、ごちそうさまでした。ちょちょ。やだやだ。バイバイしたのちゃん。バイバイ。あ、顔いい。すごい。反対の手でちょうだい。何バイバイしたの？もう顔つってないんですけどね。はい、バイバイしてください。バイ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 。